皆様、こんにちは。高齢者安心相談センター駒込の新堀と申します。本日はですね、高齢者の相談、消費者被害とその対策について、主に高齢者の方のね、見守りをされている皆様と、どのようにしていったらいいかを考えていきたいというふうに思っております。まずですね、この詐欺や悪質商法は、あの手この手で迫ってきています。自分は大丈夫という根拠のない自信は禁物です。これまで大丈夫であっても、明日も大丈夫とは限りません。一人で対処するのはとても大変です。ぜひですね、皆様で支え合って、声かけ合って、安心な暮らしを続けていきましょう。そのためですね、皆様と見守りについても考えていきたいというふうに思っています。本日お話しするのはですね、一つは高齢者が遭いやすいトラブルの例です。また、見守りの皆様がですね、日々高齢者に接する際の、その際に気をつけたいポイントについてちょっとお話ししていきたいと思います。最後に、高齢者がトラブルに遭いそう、あったと気がついたときには、どうしたらいいか、そういったことをですね、お話ししたいというふうに思っています。まず、高齢者が遭いやすいトラブルの例でございます。これ、簡単に、挙げておりますが、実際もっといっぱいありますが、まずですね、有名なのが屋根が壊れています。これはまあ壁でもいいですけれども、こんな感じで連絡が来たり、いきなり家に来たりするんですけども、実は、近所の屋根を修理している工務店のなんちゃらです。実は直していたらお宅の屋根も壊れているのが見えまして、それもですね、かなり壊れているようだから危ないと思ってお声かけしました。これから梅雨にもなりますし、台風のシーズンになったりします。瓦が飛んだり、屋根が飛んだりすると、近所に迷惑かけたら損害賠償ものですよ。今だったら、今日ですね、幸い、頼まれた工事が早く終わったんで、人足もいっぱいいますし、部材も余ってるんで、これだったら今の用意しているものでできそうだから、今すぐだったらすぐにできますよ。お安くしときますよ。なんていうふうな感じできますね。また、これもですね、今すぐ、今日じゃなくてもですね、バーッと見積もり出して、このぐらいでできますよ。今だったら、2、3日だったら、空いてますから工事できますけど、なんてことを言ってくれます。もうちょっと考えさせてなんて言うとね、ちょっと時間が空くと他の工事入っちゃってるからなかなか難しいんでね、この明日、明後日とか、それだったらやりますけど、みたいに、来たりするんですね。で、その考える時間がない、また、屋根ですから、ご高齢の方に限らず、私どもであっても、屋根じゃあちょっと見てきますってわけにいかないですよね。で、そういった、なかなか素人で判断つきかねることでいきなり来るっていうのが、トラブルになりやすいで、まあ、狙われやすいところでございます。次にですね、不要物買い取りますなんて、引き取りますなんて言って、引き取ってくれてするんですけども、例えば重いものとかですね、ご高齢の方特に家の中にあるけど出せないなんていうとですね、じゃあ取りに来ますよ。取ってきますよ。持ってきますよってどんどん入っていって持っていくんですけど、不要物で持ってってもらいたいもの以外も持ってっちゃったり。ですね、また、あ、これはちょっと引き取るのに費用がかかっちゃいますねって下に持ってってからね、言われたりするんですね。で、仕方なく払ったとか。またですね、こんなものも注意喚起できてました。布団の不要になった布団を引き取ります。これもですね、ご高齢の方ですと、布団も玄関先まで持っていくなんても大変だったりすると、じゃあ、それ取りに行きますよなんて若い人がね、取りに行ってくれるんですけども。始末してほしい布団以外もですね、なんか、まあ、あっちこっち見て、例えばですね、この羽布団、ちょっとずいぶん傷んでるから、これ、打ち直さないとダメですよ、なんて言って、ずっと、まあ、そんなことを言われて、断りきれなくて、結局、修理に出すと、打ち直しっていうんですかね、そういうのに出して高額な費用を取られた、なんていうのも注意喚起をなされてたりします。この不要物買い取ります系はですね、いろいろもあります。金属高く買い取りますって言って、実は本当に大事だったりするものまで持っていかれた。まあ、安く買い叩かれたっていうのかな。またですね、もうちょっと高く買ってもらえるものを安く買い叩かれたみたいな感じになるっていうのもよく聞くところでございます。いきなり来るっていうのはあまりよろしくないですし、家に来るっていうのはなかなかね、その場で判断しきれないっていうこともあるので、そういったことがトラブルになりやすいですね。はい。屋根の件でも言いました。今なら無料とかお安くなってます。今ならですね、
これは昔から言われるんですけども、非常に、今なら無料、今ならお安くなっています。今だけですみたいな類は基本的にはダメだっていうふうに考えた方がいいんですが、ついですね、お得感情ですね、今判断しなければって慌ててしまうなんてことを、狙ってくるところがポイントになっていますが、ぜひこれはよろしくない。トラブルになりやすいところです。最後のところはですね、まあ、昔から有名なんですけど、未だにあります。消防署の方から来ました。別にね、消防署から来たわけじゃないんですよ。消防署の方角から来たんだと思うんです。で、消防署の方から来ました。消火器の点検をしています。あ、これ中身古いですね。入れ替えますよって入れ替えて持ってきちゃってるから、後でいい、結構ですって言っても、いや、お客さんもう変えちゃったんだから払ってもらわなきゃダメですよ、なんですね。お金を持ってっちゃう。なんてことはありますね。水道局で有名なところですと、日本の水道はですね、蛇口から出るときに水が出るときですね。残留塩素といって、水素、まあ、塩素が残ってなければいけないんですけれども、ところがですね、それに反応する試薬を入れた、試験管の中でですね、お宅の水こんなに反応していくか危ないですよって言って、浄水器を売ってった、売りつけられたなんて話は有名なところでございます。この手の話はですね、いろいろとですね、手を変え品を変え聞きます。トラブルになりやすいのは、基本的にはその消防署とか警察署とか、区役所とか、水道局とかいう、比較的信用しやすいやつを前に持ってくるというところにポイントがあるんだと思いますが、こういったことを、ぜひですね、気をつけなきゃいけないんだろうなというところでございます。ちなみに、このトラブルの10選としてですね、国民生活センターで出している、今年の1月に出てるんですけども、こういったものを気をつけてくださいという絞ったものが出ていました。まず1番目、先ほどお話しした屋根の話は今までにあるんでしょうね。あと外壁とか水回りですね。水回りもですね、特に素人ではそれが必要かどうかがわからないし、相場がいくらかわからないっていうところの、ポイントがあるんだというふうに聞いています。あと外壁もですね、ひびが入っていますと。このひびそのまま放置しておくともっと広がっていって家に、多大な損傷を及ぼすから早く工事をした方がいいなんてことを進めてくるんですが、まあ、大抵早くってついてるんですね。あと関連するところでもございますが、保険金で住宅修理ができるということで、保険金の申請をサポートするから工事どうかいみたいなことを言ってくるなんていうのもトラブルになりやすいというふうに聞いております。インターネットとかですね、あとは、まあ、電力の自由化もあったりしますんで、こういったことも増えているんだと思いますが、インターネットのいや、電話とか電力、ガスの契約切り替えの件でトラブルになったり。あとですね、4番目にスマホのトラブルってありますが、ご高齢の方もスマートフォンを使う方増えてきてると読んでおります。が、実際にですね、その機能いるのかっていうところまで全部ついて契約してきたなんていうお話を聞いたりします。分かる人がいればですね、その後すぐに契約終了してくればいいんですけども、使わないものにいろいろとですね、機能がついて、費用も払って、なんていうこともあったりするというふうにお伺いしております。そうですね、スマホだけ契約に行ったら、今だったらっていうことで、タブレットも一緒に契約してきました。若い人は使うんでしょうけれども、スマホでさえそんなに使わないご高齢の方がタブレットを一緒に契約してきた。まあ、お金持ってりゃいいんでしょうけど、使えばいいんでしょうけど、使わないものにお金使うのもどうかなと思います。そういったこともよくあるかと思います。5番目にですね、健康食品や化粧品、医薬品などの定期購入です。ありがちなのは、初回無料なんですけども、その後定期で毎月、勝手に送られてくる。で、それも今度2回目以降は費用がかかるなんていうのが、ありがちな手だと思います。初回だけで終わりますって書いてあったとしても、その初回だけで終わらす方法を自分で取らなければずっと続いてしまうなんてこともありますので、ぜひこういったところはですね、気をつけていただきたい。また、6番目に、パソコンやる方ですとですね、パソコンやってる最中にですね、警告が表示されるんですね。ピカピカと光ったりとかですね、警告なんて出たりする。で、それで、このままですと、今、パソコンにある情報が抜き取られるそうです。抜き取られました。その状態を回避するには、以下にアクセスしてくださいとか、以下の電話番号に電話してくださいなんていうのが出て、
慌てて電話してしまった、慌ててアクセスしてしまったなんていうのが、トラブルとして上がってきているようです。これ、実際にですね、パソコンの情報をそうやって簡単に抜き取れる、まあ、そういうウイルスソフトだったりする、そういうニュースがあったりするんで、余計にそういったことを使ってくるんだと思いますが、それで電話をしたり、アクセスしてしまうことによって、電話番号を相手に知られてしまうとかいうことになったりしますので、これもトラブルになりますね。7番目にですね、可及請求とか、そういったものを上がっています。身に覚えのない請求があった。これは早、まあ、大抵ですね、身に覚えのない請求、まあ、身に覚えがあったら払ってるんでしょうけど、まあ、この分、払ってないのがあるから請求、まあ、これは後でちょっと出てきますけども、払ってないものがあるので、いついつまでに請あの払わない、あの払い込みがない場合には、まあ、いわゆる提訴しますみたいな、はがきが来るとか、この件に関してまだ支払い期限、過ぎても払われていないので、早急に払ってくださいというようなことがあったりするわけですね。8番目に在宅時の突然の、訪問勧誘や電話勧誘っていうのもトラブルになりやすい。突然来るっていうことですので、まあ、これもあまり、よろしくないんですが、いまだにあるということですね。あとは不安を煽る、同情や好意につけ込む勧誘とかですね。まあ、基本的には募金であるとか、注意喚起であったのはですね、ある老人ホームに入りたいんだけども、そこの申し込みは、抽選で当たった人しか、申し込めないようだ。どうやらあなた申し込める、抽選に当たってるようだから、私の代わりに申し込んでほしい、なんていうことで、後で支払うから先に支払って、権利だけ、抑えてほしい、なんていうことで、まあ、そういうことであったら、なんていうことで、お支払いしたら、ホームがなけりゃ、頼んだ人もいなくなっていた、なんていうね、ことで、お金だけなくなった、なんていうのも、注意喚起であったりします。最後、まあ、偽サイトって書いてありますけども、いわゆる通常のインターネット通販のホームページ等々で、通販会社ですね、申し込むような感じで、違うところ、特にありがちなのは大手の通販で、まあ、通販会社のホームページに非常に似せたところで買い物させるっていうような方法ですね。そこで、結局、お金は支払っても物が届かなければ、いわゆる口座が向こうにも知られるみたいなことになってしまうということが、これもトラブルとして上がっています。これがですね、国民生活センターで挙げている、まあ、一番近いところの特に気をつけてほしい消費者トラブル10選ということでございました。さて、ご高齢の方の特徴でございます。見守る方にですね、特に、ご留意いただきたいのは、まず、耳が遠いって書いてありますけども、まあ、耳だけじゃなくて、体力も身体能力も低下しています。また、親切です。一般的に、高齢の方って親切かなと私も思っています。悪く言うと、お人よしとも取れるところですね。で、まず、義務感も強いです。特にですね、周りや子供に気遣いをしている方が非常に多くいらっしゃいます。あと、人生経験が豊富です。豊富なんですが、逆に騙された経験は少ないんだろうなというふうに思うんですね。これもですね、皆さんがそうだとは限りません。また、あくまで印象ですけれども、消費者被害に遭いやすい方の傾向をちょっとまとめてみました。接し方のポイントです。本人を否定しない、これ非常に重要なんですね。ちょっと1個戻りますが、ごめんなさい。最後の、人生経験が豊富としておりました。騙された経験は少ないですが、ご本人、否定しないこと、まずですね、ご本人はですね、騙されたとか被害に遭っているとはまず思っていないです。ご本人は正常かつ適切に判断していると思っています。ですので、ご本人やご本人の行動、判断を否定するような発言は厳禁です。まずこれをしてしまうと、今後一切話を聞き入れてくれなくなります。考えていただきたいんですけども、まず、我々もそうですが、自分でいいと思ったから手続きをしているんですね。良かれと思っているんです。まず、家の壁が、補修が必要です。これを直さないと周りの人に被害があってしまう。じゃあ、自分でちゃんと責任を持って直さなきゃいけない。自分の責任感ですよね。また、お子さんに残したいと思っていれば、ちゃんとしたものを残したいと。
思うわけです。屋根なんかもそうですよね。これで屋根瓦でも飛んで、人の家のガラスとか割ってしまったり、また、物だったらともかく、人に被害があったら大変なことになってしまう。それは持ち主として責任持ってやらなきゃいけないと思ってるわけですね。ですので、正常に判断しているというふうに思っているわけですから、それを否定されたら、その人を否定してる、なんつうんでしょうね、騙そうと思って話を持ってきている人ではなくて、騙されてるんじゃないかって心配している人が敵対視されてしまいますので、ここは非常に重要なところだと思っています。じゃあ、どのように話したらいいのかなんてこともありますけれども、まずその前にですね、見守りのチェックポイントも上がっていました。まず、消費者トラブルを防ぐためのチェックリスト、これは1と2と2つに分けて書いてございますが、これも国民生活センターから出ていたんですが、1と2で分かれているんじゃなくて、家の様子と本人の様子という2つに分かれています。1つ、家に見慣れない人が出入りしていないか。2番、不審な電話のやり取りがないか。これは一緒に暮らしていないとなかなか分からないですね。3番目にですね、家に見慣れないもの、未使用なものが増えていないか。先ほどありました、いわゆる定期行動購入ですね。そういったものの被害なんかは、こういったもので気をつけなきゃいけないだろうな。見積もり書、契約書などの不審な書類や名刺などがないか。これはもう補修詐欺の類ですよね。そういったものがあったりする。詐欺とは言えず適切な工事かもしれませんが、問題はそれが必要なのかどうかって判断ができているかっていうところもあるかなというふうに思うんですね。家の屋根や外壁、電話機周辺などに不審な工事の痕跡はないか。形跡ですね。ごめんなさい。工事をした後ですよね。これはですね。あと、カレンダーに見慣れない業者名などの書き込みがないか。いついつどこそこの工事とかね、誰かが来るみたいな書き込みがあったりしないか。なんてことだと思います。そういったことで、見つけていきましょうということでございますが。下から2番目の家の屋根や外壁、電話機周辺などに不審な工事の形跡がないかって書いてありますが、工事ではなくて、外壁なんかでもですね、例えば、チョークでなんか線が引いてあるとかですね、そういったところがあったりすると、おそらく見積もりを取ったりとかするときに、写真を撮ったりするときにそういったことをやりますんで、何か業者が来てるんじゃないかっていうようなこともあるのかなというふうには思います。次、本人の様子についてはですね、定期的にお金をどこかで支払っている形跡はないか。これは定期購入なんかで、ね、あったりするということですよね。あと、これまでと違って生活費が不足したり、お金に困っている様子がないか。これはもともとそういう方だったらともかく、そうでなく、急に、もしくは最近ということですね。何か余計な買い物をしていたり、普段の生活費としては、違うものが増えているとかいうこともあるのかと思います。3番目はですね、何か買ったことを覚えていないと、判断能力に不安を感じることはない。認知症も含めてですね、そういった判断能力の低下、そういったものがないかということをチェックしてくださいというのが国民生活センターなんかのチェックリストで上がっているところでございます。さて、もう一旦戻りますね。この接し方のポイントでございます。本人を否定しないというところですが、どういう感じで言ったらいいか、先ほどと繰り返しになりますが、本人は正常かつ適切に判断し、良かれと思ってやっています。ですので、まず本人を否定しないところから入りますから、まず適切に必要だと思ってやってることについて否定しないところから入るっていうのが大事なんだろうなというふうに思います。まず、そうですね、工事とか購入に関しても、最初からこんな工事したってしょうがないじゃない。またね、なんでこんなもん買ったの？なんて言われたら、多分私でも最初からそんなことを言われたら否定すると思うんです。なんだこの人。私のことを否定する悪い人だっていうふうに思ってしまうっていうこともあろうかと思いますので、まずそこはね、そうか、壊れそうだから修理するっていうのは大事ですね。また、他のところにね、被害は、他の人に被害を加えないように管理するって大事なことですよねっていうとこから入るとかですね。布団買っちゃったなんて話でも、ね、まず、いい布団ですねから入ったらいいんじゃないですかね。ただ、それは、誰と相談したんだろうみたいなことに今度つながっていくといいのかなと思います。基本的にですね、ご本人一人で考えちゃってると思うんです。ですんで、誰かと相談したりしてくれていれば、もうちょっと判断もつくので、例えば、
家の外壁をね、直そうと思ったのは、子供にちゃんとした家を残そうということなんだなんて話が出れば、じゃあその引き継ぐお子さんは知ってるのっていうようなところが、次の展開になってくる。もし知ってないんだったら、じゃあ、引き継ぐ人とご相談して、それがいいのかどうかどうするのか、相談してから決めた方がいいんじゃないですか、なんていうのが、方法としてあるのかなというふうに思っています。これは実例ですが、まあ、正確に言いますと、私の祖母の妹ですが、布団を買ったんですよ。結構なお値段で。で、古い布団は持ってってくれて、本人は、ま、納得してるんでいいんですけども、その値段だ、その内容というか、その布団だったらもう半分ぐらいで買えるんじゃないかなと思う布団のセットを買っているんですが、ご本人曰く、そう言っても、じゃあそれを、じゃあ持ってかれちゃったら古い布団を捨てちゃったんだから、私は何で寝たらいいのって怒って、私は怒られたってことがあるので、身近な例でございますけども、本人を否定すると先に進まない。ということもあるのかなと思いますので、そこは大事なことだとは思っています。ですので、ぜひですね、見守る方のポイントとしては、本人を否定しないところから入るということが大事であろうというふうに思っています。さて、先ほどのチェックリストを見ていただきましたが、こちらのようにポイント、これすべてですね、埋まってるかどうかではなくて、そういった本人の様子について、また環境について、いつもと何か違わないかっていうことがポイントだったんですね。で、違ってるなと思ったら、最近何があったのかなっていうところから、お話をしていくなんてことになろうかというふうに思っています。さて、最後のですね、高齢者の、まあ、高齢の方がですね、トラブルに遭いそうだったり、また会ったと気がついたときの相談窓口でございますが、東京都の消費生活センター。こちら、あとその次に、文京区の消費生活センターもございます。こちらはですね、文京区のシビックセンター地下2階にございますので、まず文京区の皆様はこちらにご相談いただくのでよろしいのかなというふうに思っています。で、文京区には4カ所の警察署がございます。富坂警察署、大塚警察署、元藤警察署、駒込警察署とございます。それぞれ所管がございまして、皆様の住所がどこなのか、もし分からなければお近くのところとか、どれかご連絡いただくと教えていただけると思います。ちなみに、局番の0110番ということで、文京区の警察署はなっていますので、こちらにおかけいただければと思います。余談でございますが、警察署から連絡があった。だから、何々警察署です。この件についてとかっていきなり言われて、答えてしまいそうになりますけど、電話かけてきた人が警察署の人、警察官である確証はないので、警察署、特に文京区であれば、署を聞いてかけ直すっていう方が取れるかなというふうに思います。その方が確実だと思います。で、ご高齢の方の相談窓口です。こちらは消費者被害以外でも、総合相談窓口でございます。文京区はまず高齢者相談係というのがございまして、それ以外に、私がおります高齢者安心相談センター駒込のほか、4県域の8カ所の、安心相談センターがございます。こちらもですね、ご住所によって、所管しているところが、管轄しているところが違うんですが、もし分からなければ、お近くのところにご連絡いただければ、ご案内できると思いますので、遠慮なくご相談ください。さて、繰り返しになりますが、何か変だと思ったら、迷わずに、まず文京区の消費生活センターにご連絡ください。全国的にはですね、消費者ホットラインのいやいやというのがありまして、こちらでも結構でございます。まず、悩まないで、ご連絡いただくっていうのが大事だろうというふうに思っています。またご高齢の方はですね、どうしても一人で考えて一人で処理してしまう可能性があります。ぜひ皆様がですね、話を聞いてあげる。先ほど繰り返しになります。本人を否定しないように、でも本人が話せるように聞いてくださると、実は本人、よく考えてみればこんなこと必要だったのかな。これって本当なのかなって思い直す、考えを深めるきっかけになります。一人で考えていると絶対そこには至らないんですが、誰かが聞いてくれると、そういったところに整理することが多いので、ぜひ皆様が聞いていただけるとよろしいかなと思っています。先ほどの例で申し上げました、身内が聞くっていうのはなかなか難しいというか、身内はどうしてもですね、
頭ごなしに否定してしまうことがありますので、ぜひ周りの方がですね、否定しないで、なんか最近どうから入っていただけると非常にありがたいなというふうに思っていまして、それもですね、ぜひ、皆様で支え合って、声かけ合って、安心した暮らしを維持できるように進めていただければというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。以上で私の話は終わりとさせていただきます。ありがとうございました。皆さん、DVD をご覧になってどのように感じましたか？高齢者の小さな変化に気づくことは難しい部分もあります。でも、日頃から高齢者に寄り添っている皆さんだからこそ気づくことがあったり、何気ない会話の中から異変を見つけることができると思います。高齢者の立場を尊重しつつ、消費者被害に遭わないための見守りをしていただくことが大切です。実際に消費者被害かなと気づいたときは、声をかけてみたり、ご家族や消費生活センターに相談するようお伝えください。皆様のご協力が高齢者の被害を防ぐことにつながります。どうぞよろしくお願いいたします。